私たちは4年前、突然福島原発事故に巻き込まれ避難してきました。放射能汚染による追加被曝の危険を可能な限り避けるため、区域内外を避難区域の内外を問わず、1日でも長く避難を続けたいという避難者が多いです。来年3月とされている無償の避難住宅の提供期限は、原発事故被害者の要望とはかけ離れています。避難生活にはお金がかかります。避難するための住宅が有料になってしまったら、避難を続けることが経済的に困難となる世帯がたくさんあります。1年ごとの延長では、子どもの中学、高校などの進学先をどこにしたらよいのか悩んでしまうという声もあります。避難住宅の長期的な無償提供が約束されることによって、原発事故避難者は安心して生活できるようになる、なります。何としても私たち原発事故避難者の要望を実現していただきたい、いただきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。昨年も要望書をいただいたところなんですけど、昨年16,000いただいたんです。今回その倍いただいたということで、そういった声がたくさんあるということを大変重く受け止めまして、この場で議論させていただくことについて真摯対応していきたいと考えております。そうですね、機関の方に重点がというのはほとんど期間ばかりの、施策が、打たれている中、残念ながら、放射能が劇的に減ってるとかっていう状況ではなく、1年過ぎたから2年過ぎたからといって、安心できるような状況には残念ながらなりそうもないですね。にもかかわらず避難を続ける方向での、なんか国の政策が見えてこないということは、打ち切られるんではないかという危機感を強く感じています。私の身の回りを見てみると、もうなんか考えたくもないというような状況でしょうか。経済的に避難を続けるのは、それまでの二重生活の負担にさらに家賃負担がかかるというのは、とても不可能だという、避難家庭が多いですから、そうするとでもやはり自宅が汚染されている、部屋の中も外も汚染されているという状況で、とても安心して帰れないという状況なわけですので、それでこう避難住宅の方が優勝になってしまうとかっていうことは、もう本当に悪夢でしかないですね。もうこれどうしようって言ってもどうもできない。やはりそういう点からいくと、もう考えたくもないという状況なんだろうと思います。路頭に迷うという表現をしている方もいます。